つまりは好奇心にとらわれてたんだ。大切なものなら壊したんだ。明かりの灯らないホールケーキ、木製の木にと踊ってたんだ。クローゼットで待った今日も、小さな体ただ寄せ合って、眠るのさ変わるのさ、想像たやすい安全。あたしバカな子なの、どこにも行かないで濁った状態の鈍い目を覚ませ、夜の家が片付けたおもちゃ、無邪気なままでまだ痛かった。愛情はただ捨て置くばかり、流れ落ちた大事な記憶、待つ答えのライフならばあえて、ありえないことを願う夏を。崩れ落ちた帰り道。